キユーピーは7月28日、2017年秋冬の業務用戦略説明会をキユーピー本社で開催しました。キユーピーの2017年度上期実績は、売上高2772億円、前期比 101.4%、当期利益148億円、前年比 104.4% と好調に推移しました。昨年は台風の影響で原料不足となりましたが、卵加工品、素材品などでカバーし、業態別ではベーカリー、料飲部門が好調で全体を牽引しました。秋冬の施策としては、飲食向けにドレッシングの汎用性を高めるタレ・ソース使いを強化、ドレッシング1本でサラダはもちろんサラダ以外のメニューにも使えるキユーピーノンオイルドレッシングおろし醤油を新たに開発しました。粗おろしした国産大根に生醤油を加え、後を引くまろやかな味わいを実現したほか、素材によく絡むよう適度な粘度を持たせています。これ1本で揚げ物や肉料理、鍋だれ、丼物、カルパッチョなど幅広いメニューに使用することができます。また野菜を摂取しやすくする乾杯と一緒に野菜を食べるベジタブルファーストを強化、秋冬に向けた温かい野菜たっぷりメニューの提案を行います。さらに2016年以降、キユーピーが取り組んでいる野菜摂取強化策、もっとベジプロジェクト秋のホットサラダキャンペーンも実施します。キユーピーフードサービス本部、清水執行役員本部長にお聞きしました。特にやはり、ずっと展開している例としましては、やはり野菜、外食での野菜摂取、外食給食での野菜摂取機会を増やす提案、またそれに伴う調味料の提案、それをですね、強化してまいりたいというのがもう徹底でございます。でさらに、卵関係はやはり、人手不足の中における卵素材をですね、提案することによって、お客様の、下ごしらえでございますとか、そちらの方を貢献することによって、多分、卵も相当な伸びを期待しております。はい。